ダイエットよりも筋肉をキープすることが大事でしたら、逆にある程度の糖質を取った方がいいということになります。はい、皆さんこんにちは。サラリーマッチョ西です。今回は山本先生とまた対談動画撮らせていただきたいと思います。先生よろしくお願いいたします。お願いします。で、今回のテーマなんですけれども、私が今ケトジェニックダイエットを始めているということで、ケトジェニックダイエットに関連するトピックを3つほど用意しておりますので、そちらについて深掘りしていければなと思っております。よろしくお願いします。お願いします。あとは1つ目なんですけれども、山本先生が動画の中でケトジェニックのフル食の解説をされる中で、グレープフルーツを一部取られるというお話があって、まあ、ケトジェニックダイエットの時は基本的には糖質をまあ控えて、その分タンパク質と脂質を取るというダイエットが基本にはなってくると思うんですが、糖質っていうのをまあ少量であれば取っても大丈夫ということだと思うんですけれども、これは逆に言うと、その糖質を全く取らない方がいいのか、それとも少量は取った方がいいのか、このあたりの少量の糖質の取り扱いについてぜひお伺いできればなと思います。はい、まずもともとですね、完全にケトジェニックとは言っても体内で糖新生ある程度は起こってるんですね。全く食べない場合でだいたい1日に最大で 80g ぐらいは糖新生で必ず作られてますので、それ以下でしたら例えば糖質を取ることによって逆に糖新生が必要なくなる、うん、ただダイエットということだけを考えますと、糖新生をさせることで ATP がとても使われるんですね、うん、ですので糖新生をさせた方がダイエットには向いているということで、糖は少なければ少ないほど余計にダイエットは進むということではあるんですけれども、ただ糖新生どうしても筋肉が削れてしまうということはありますから、ダイエットよりも筋肉をキープすることが大事でしたら、逆にある程度の糖質を取った方がいいということになります。ただその場合も 100g を大幅に超えてしまって血糖質を抜けてしまうという意味がありませんので、血糖質をキープできる程度の糖質ということで、まあ、それはその人のまあ代謝ですとか筋肉量とかトレーニング量なんかで変わってくるんですけれども、1日 50g ぐらいでしたら糖質を取った方が糖新生をある程度抑えられて筋肉がキープできやすいということになるかと思います。なるほど。ということは、ケトジェニックダイエットで体重を落とすことだけを考えるのであれば糖質は取らない方がいいけれども、しっかりと筋肉を残しながら、脂肪を落としていくというところに行くと、糖新生をある程度抑えるために、少量ある程度の糖質を取った方がいい、そういうことになりますね。で、ちょっとこれ複雑ではあるんですけれども、ケトーシスではなくて糖質をただ制限するだけ、つまり例えば1日 150g ぐらいの少ない糖質を取っていた場合はケトーシスになっていない、うん、で、体が糖質をエネルギーとして使っている、で、糖新生がとても活発になっている状態、それぐらいが一番体重を落とすだけでしたら、まあいいということになります。ただし筋肉も落ちてしまうということになりますので、ビルダーの場合はケトーシスになるまでの最初の数日間はもうできるだけ糖質は抑えて、でその後、筋肉を残すのか体重を減らすのかを見極めてどちらかを選ぶというような感じですね。やはりその糖質もってその摂取のタイミングとしてはやっぱりそのトレーニング後とか取り込みがいい時に取るのがおすすめという感じ。そうですね、トレーニング中にマルトデキストリンとかにして取ってもいいですし、うん、あるいはトレーニング後にある程度取ってもほとんど差はないと思います。ありがとうございます。はい、皆さん、ということでケトジェニックダイエットで筋肉をしっかりと残すという場合は、少量の糖質であれば逆に取っていった方がいいということになります。はい、それでは2つ目のトピックなんですけれども、ケトジェニックダイエットとしていって体重が停滞していってしまった場合、その時に、例えばローファットダイエットの場合であれば、例えば炭水化物をこう揺さぶったりしてカロリーを落とす前の段階でいくつか手札があると思うんですが、こういったケトジェニックダイエットの場合に停滞してきた時、カロリーを単純に落としていく以外でどういった対策がありますでしょうか。実際問題としましては、それまで HIIT ですね、ヒートをやるかどうか、やらないでケトでしばらくやって、でケトで止まってきたらそこで HIIT を入れていく、というような方法が一つあります。そしてもう一つはいわゆるチート、この場合は1日か2日だけ炭水化物を大量に摂るというものですけれども、ここではだいたい1日に体重かける12、もし1日で体重かける12取りきれない場合は2日に分けて 6g 体重かける6を2日という感じで、そうしますと肝臓のグリコーゲンが溜まってきて代謝が元に戻る、そこでもう一度同じケトジェニックを行えば代謝が高い状態に戻りますので、また落ち始めるということになるかと思います。あるいはもう普通にもうローファットに切り替える
という方法もありますね。ローカーブでやって止まったらローファット、それを交互にやるという方法を、まあ、それが私としては一番おすすめになります。ちなみにそのケトジニックダイエットで、まあ、ある程度脂質とタンパク質の割合を決めてっていう風になってから、そこでまあ一旦停滞した時に摂取のカロリー自体を落としていくっていう考え方は、本田先生としてはそれはまあありなのか、それともなしなのか、どういった考え方？カロリーを減らすというのはもう最終手段ですね。例えばコンテストがもう間近に迫っていて、何が何でも落とさなければなれない、というような時にはカロリー減らすのもいいんですけれども、そうなるまでの間はできるだけカロリーは減らさないで、運動量、消費カロリーの方を増やす、あるいはチートを入れる、そのどちらかで対処していくのが良いかと思います。なるほど。最後間に合わない時に、あの前おっしゃった VLCD、そうですね、ベリーローカーボ、はい、カロリーダイエット、そういった形で絞りきれない場合はそういうことになるけれど、基本的にはカロリーを落とさずに絞っていくというのを目指すと、はい、ありがとうございます。では3つ目のトピックになるんですけれども、ケトジェニックダイエット、そしてローファットダイエットの組み合わせとして、例えば減量期間が4ヶ月ぐらい設けられた場合に、どういった組み合わせで進めていく、そういった組み合わせのおすすめといった方法はありますでしょうか。まず順番としまして、ローファット、ケト、はい、ケト、ローファット、どっちを先にやるかなんですけれども、それ両方やった研究がありまして、順番としては先にローファット、その後ケト、この方がうまく対応したという研究があります。ですので、まずは油抜きをして、それである程度代謝が止まって体重が落ちにくくなったところでケトに切り替える。そうしますと、途中でローファットで糖質を取った状態から一気にケトにしますと、そこでまた体重が減ってきますから、それはまたメンタル的にも結構いい感じになってきてですね、あとケトにすることによって食欲も満たされるということがありますので、まずローファット、ケト、この順番でやりまして、もし4ヶ月ずっと継続するというのがあんまり良くない。ですので途中で1回維持期、例えば3週間ローファット4週間ケトで2週間の体重維持期、ここでは普通に食べちゃう、普通の、PFC でカロリーも増やして体重がリバウンドしない程度のカロリーに持っていくと、いわゆるこれはローファットの食事に近いような形で、ね、糖質も取ってっていうのですね、維持、そうですね、普通の PFC、 普通の PFC いっちゃっていいです。なるほど。でその後またローファットケト、最後にカーボンという感じでいくと、うまくリバウンドなしに体のホメオスタシスをうまく満たしてダイエットできると思います。なるほど。私もそのいきなり例えば通常の食事から例えばケトジェニックにすると、結構その糖質を一気に落としてしまうというところで、結構体の負担とかあと精神的にも結構厳しくなったりするんですけれど、それが一旦ローファットにして、でそこで糖質量もある程度少し控えめな状態でダイエットしていくと、そこからの下げ幅というかそこが少なくなるので、私としてもケトジェニックに移行もしやすくなるかなという感覚があるので、非常に参考になるかなと思います。そうですね、ローファットにすることによってカロリーが減るわけですので、少ないカロリーの状態だとケトに移行しやすい、ということもありますから、普通の状態からいきなりケトに行くよりはまずローファット、その後ケトの方がケトになりやすいということもあると思います。ちなみにここからそのコンテストに出られる方向けになるんですけれども、ケトジェニックから最後コンテストのコンディションに持っていく時っていうのは、最後このカーボアップっていうのがあると思うんですが、ここはローファットで始めてそこからカーボアップをする場合と、ケトジェニックをやっていってそこからカーボアップをしてコンテストに臨む場合、そこで何か違いというか、そういったものが出てくるんでしょうか。まずカーボアップというのはグリコーゲンを合成する酵素が活発になっている、そうするとうまくグリコーゲンがたまるというわけですので、ローファットの状態だとある程度カーボ取ってますから、グリコーゲン合成酵素が活発になってないんですね、ケトの時の方がグリコーゲンためやすくなる、ということになりますから、ケトからカーボアップしていく。でこのカーボアップどれぐらいの時間を設けるかなんですけれども、理想的なことを言えばコンテストの10日2週間前ぐらいには仕上げ切っておいて、そこからカーボを少しずつ入れていくという感じですね。これは急なカーボアップというよりはもう2週間かけて徐々にカーボリを増やしていく。そうですね、徐々に体の張りを増やしていって、むくまないようにしながらカーブアップしていくという感じです。 できればコンテストの前日は調整日、調整するために、もし前日の朝の状態でむくんでいるようだったらその日はカーブを減らす、まだ足りなければその日はいっぱいカーブを取るという感じで、1日ちょっと調整する日は設けるということがいいと思います。そこで少しと細かい話になってしまうんですが、その2週間でカーボアップをしていくときっていうのは、その時の PFC としては、今までケットをやっていてそこからカーブを少し増やしていくと、
その時の、まあ、タンパク質ある程度取ると思うんですが、脂質の量ってのはそういう時は何か気をつけるポイントってありますでしょうか。ここではですね、脂質だけでなくタンパク質も減らしちゃっていいですか。なるほど。カーボとして最終的に、まあ、だんだんカーボを増やしていくんですけども、最終的にカーボが 70%、タンパク質 20%、脂肪 10%、 それぐらいまでしていきます。で、最初はカーボ 50% ぐらいでいる、50、40、10、ですね。脂肪はずっと 10% のままでいって、カーボとタンパク質の割合はだんだん変えていって、ね、カーボを最終的に7割、タンパク質2割という感じにしていくと。脂質はちょっと抑えめにして、炭水化物量を抑え、増やしていくと。脂肪はずっと 10% でいきます。なるほど、ありがとうございます。今ちょっと3つっていうふうにトピックをお伝えしたんですけれども、ちょっと欲張りなので、ちょっともう1個だけ追加でご質問させていただきたいと思います。ケトジェニック中におすすめのサプリメント、もしありましたら教えていただきたいです。まず最初におすすめしたいのがこちら MCT ですね。 MCT オイル、こちらパウダーになってますので とても持ち運びしやすいです。例えばプロテインシェーカーとかにこのパウダー入れて一緒にシェイクしてプロテインを飲むというのでもいいんですけれども、MCT を取ることによってケトに入りやすくなる、そしてケトジニックの状態でもエネルギーをキープできるということでですね、まあ、トレーニングのだいたい2時間前ぐらいに5グラム、もしまあ5グラム取ってお腹が緩くなったりしなければ10グラムぐらい取っていただくと良いかと思います。ケトの特に初期ですね、最初のうちこの MCT を取ることによってケト質になりやすい、エネルギーキープできるということになってきます。で、次におすすめしたいのが HMBHMB というと、まあ、筋肉を増やすようなイメージがあるんですけれども、実は筋肉を増やすというよりは分解を抑える作用の方が強いんです。 HMB がんの患者とかがですね、どうしてもがんだと悪液質って言いまして、その悪液質でどんどん筋肉が落ちていってしまうんですけれども、がん患者この HMB 取ることによって筋肉をキープできたというような研究が結構多くあります。ですのでダイエット中に HMB 使うというのも筋肉を落とさないように働くということで、とても効果的です。そしてまあ最後がダイエットの、まあ、決定版といいますか、レッドギアですね。こちらまあ一つ一つ説明すると長くなっちゃうので、もうダイエットに必要な成分を全部まとめて入れているものだと考えてください。これをトレーニングの前1時間前ぐらいに3カプセル、あとまあできれば起床直後にも3カプセル、1日2回飲んでいただくと代謝が促進されて脂肪燃焼がはかどると思います。ありがとうございます。このレッドギアに関して私も前回のゲームで非常にお世話になりました。で、この MCT オイルについても結構市販でなんかオイルとかってあるんですが、その持ち運びが結構大変っていうところがあって、私も結構出張とかでいろいろ移動するんですけれども、パウダー形式だと持ち運びも楽ですし、まあ、そこで携帯してどこかで足したりっていうこともできるので、移動の多い会社員の方ぜひおすすめかなと思います。はい、というわけで今回は山本先生にケトジェニックダイエットについて深掘りしてお伺いしてきました。山本先生ありがとうございました。ありがとうございました。この後は山本先生の動画の方で私の肩トレーニング、またセッションをやっていただきますので、続きは山本先生のチャンネルの方でご覧ください。この動画が参考になりましたら、ぜひ高評価ボタンとチャンネル登録よろしくお願いいたします。それではまた次の動画でお会いしましょう。バイバイ。限界は超えられる。ノーリミッツ。You're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different? Man, you must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible. It's not probable. You're irresponsible. Too many obstacles. You gotta stop it, yo. You gotta take